どうも、はちっこ TV チャンネルのゆうきです。たけおです。さあ、本日なんですけども、はい、一応ね、ご報告をさせていただかないといけないかなと思ってこの動画をね、撮らせていただいたんですけど、私、たけお、30歳ですよ。30歳になったんですけど、30歳になって、いよいよの人生の初体験をしまして、おお、ぎっくり腰になりました。そうなんですよ。これ多分動画ね、見てくださってる方なんとなく思ってるんじゃないかと。なんで他のメンバー出てるけど竹雄が出てこないのかと。そう、竹雄ぎっくり腰になって2回ぐらい、2日3週間くらいね、お休みしてた。スケジュール、撮影のスケジュール取ってた日を飛ばすという、3回くらいで、ね、もうちょっと痛すぎて動けないからちょっとね、無理だわっつって、もうなると思わなかった。まだ大丈夫だろうって思ってたんですけど、いや、本当にね、なんか電撃が走った。スタンガン的なっていうね、話を聞いて爆発したんだよ、年が。まあ、でもさ、ね、我々の年ってちょうどさ、間じゃない。上の人からすると、いや、まだ30だし若いよって言われるけど、20代、10代のとこからしたら、おっさんとかっていう、ちょうど中間の年なわけじゃない。そうね、我々ってもうついに そこに来た。腰がいってしまう年に来た。俺、誰よりも早くデビューしたの。早いデビューが。誰よりも早く大人になったんだよ。大人になったじゃないんで、もう大人なんだよ俺ら。おっさんになったんだよ。男、初老、初老ね。まあ、今回どうでしょうっていうのは、もういつ誰がなるかわからないわけですよ。まあ、かく言う俺もなるかもしれないけど、俺は出るけどね。俺は多分出るよ。肺炎になっても動画撮り続ける男ですから、僕。何の報告だよ、この動画。誰得動画だよ。我々の同世代の方々が。気をつけてくださいってね。特にほら、今さ、コロナ禍でさ、運動とかもさ、あんましないじゃん。まあね。より多分増えてると思うわけよ。ね、そういうパターンって。で、よりね、ちょっとさ、特にこれから梅雨の時期に入ったりするわけで、ね、割とまあそういうのって増えてる。雨だ、今日は撮ってる日、雨、天気悪いからめっちゃしんどいからね、今。でしょ、俺骨折した後、しばらくそうだった。マジでしんどいので、お気をつけください。まあね、気をつけはない、でも、正直言っちゃうと。まあでも、あれじゃん、運動してるとならないとかって言うじゃん。まあ確かに。適度な運動も必要かもしれないですね。適度な運動が必要です。ぜひ皆さんも気をつけてください。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。